なんかかまどむき出しの拠点がありますね。スモールバッテリーめっちゃ並んでんじゃん。入れねえか。石が風化したって感じか。今スクラップというよりも上質な金属が欲しい。そして青のキーカード。漁られてるっぽいかな、ウォータープラントは。うわー、捨てられてんね。箱は開いてるね。とりあえずセーフゾーンまで走っていこうと思います。ということで、無事帰宅。あらがです。前回新しくですね、一番最初サバイバルね開始した時に、結構激戦区だったスーパーマーケットの近くに拠点を設けまして、そこから前回はですねレベル2ベンチを設置しました。で今回ですね、今このサーバーそこまで人が入ってないので、この間にね拠点を増築しようということで、スクラップ集めてレベル3ベンチ早く作りたいんですけども、最近拠点抜かれまくってるので、抜かれないように、ちょっとでも固くしていければなと思います。なので、白石とか、金属の鉱石を中心に、資材集め主にしていこうかな。そして、先ほどねパラボラ行く前にガレージとは空いてた拠点があって、まず最初にその拠点を見に行こうかなと思います。やっぱり3階建てぐらいあると拠点抜きされないのかもしれないですね。前砂漠に建てた拠点も 1.5 階ぐらいの段階で抜かれちゃったからな。はしごかけて、取られてるか。これ石枠壊れたら見れるんじゃないかな。か白石叩いていきましょうか。一応少し拠点は強化したんですけれども、まだまだ石だったり金属片木材が足りてないですね。この辺に隠しておいたんですよね。あとどこだったかな。これだ。
石を叩いて帰ろうと思います。全然減ってねえわ。扉枠は減らないのか。無事帰宅。やっぱジャックハンマーすごい有能だよね。今拠点こんな感じですね。2階部もまあ割と強化して、あとなもうちょっと資材集めて3階部も建築したいところですね。こっち側の半島の白石は割と取ったので、あの対岸の方行こうと思います。あの拠点風化してるわけじゃないもんな。あ、でもチェストとかむっきだ。おっと、ラグ弓か。この拠点のやつなのか。鍵かかってないチェストねえのか。あ、注射器とかある。ちょっとまた見に来るか。トウモロコシ少し上げただけですげえゲージあるな。俺のトンプ使って暴れてるな。トンプ持ち引いたかな。トンプ回収して引いていきやがった。建築権はまだ取れてないんだね。このガレージの奥かな。ここはまだ見えてない。撃ってきたな。ということで、まあ今回言うほどめちゃくちゃガッ拠点強化することはできなかったのも、まあ、最初よりは増築して少し硬くなったので、まあ、どうなんだろうね、抜かれるかは分かんないですけども、まあ、次はもうちょっとねログイン人数が多い時に入って敵とどんどん絡んでいけたらなと思います。で今スクラップが900ぐらいあるので残りまあ350集めて、次回はレベル3ワークベンチ作ろうかな。
ということで、また次回パテ。おいしょしょーじゃ。よし。リボルバーだ。さあ、あと3枚爆発してくれ。いいね、いいね、いいね。